今回は夫の会社に障害のことを伝えた時のお話をしたいと思います。その時私はいなかったのですが、まず障害のことを言ったら、これからどうしていきたいのか聞かれたみたいで、夫は子供もいるし生活がしていけなくなるので、このまま仕事を続けていきたいと話したみたいです。すると社長さんは、障害があってもなくても関係なく今までと同じように働いてもらうし、失敗をしても障害のせいにはするなよと言われたみたいです。夫は一人で働くのはミスが多くなったりするため、誰かと一緒に仕事をしてミスなどを少しでもなくせるように協力をしてもらいたいと社長さんに伝えたみたいです。すると社員と話してまた連絡すると言われたみたいです。診断の結果の紙も、こういう障害という本もいらないと言われ、家に帰ってきました。私は実際それを聞いて、そんなこと本人に直接言うんだなとちょっと思ってしまいました。夫も別になりたくて障害になっているわけでもないのに、なんかこう障害のせいにするなよって、まあもしかしたら一般の人からすると何でもかんでも障害のせいにして甘えてるみたいな感じで思われることを、思われる人ももしかしたらいるのかもしれないですけど、なんかその社長さんが言った、なんか今までと同じように働いてもらうし失敗もしても障害のせいにするなよみたいな感じでこう言われると、多分旦那もびっくりするっていうか、あ、そういう感じで思われてるんだなみたいな感じになると思うんですよね。で結局、まあ、旦那は旦那で対策として、まあ、ミスとかを少しでもなくせるように協力をしてもらいたいって、まあ、やっぱり会社にそこに迷惑をかけちゃってるので、そこで何かを言われるのは仕方がないと思うんですけど、そして数日経って社員の一人以外は一緒に仕事をこれからもしてもいいという返事が返ってきました。でもみんなに迷惑をかけるので、私と夫に会社に来てもらいたいと言われました。私はその時体調が良くなくて行けないというのを伝えたら、すぐに社長さんから電話が来て、怒られながら夫の悪口などをいろいろ言われ、それでも来るように言われました。夫の悪口の内容は、夫の代わりなんていくらでもいるという感じのことや、いなくても同じ、障害が分かっても雇ってやろうとしているなどなど、いろいろ言われました。それを私は言われて、夫をこの会社にいさせたらおかしくなるのではないかと思い、悪口の内容などを隠して仕事を辞めて少し休んだらどうかと話しました。そして少し考えて、夫も社長さんから言われたことがずっと苦しかったようで、辞めたいと泣きながら伝えてくれました。この少しの間ですが、どんな気持ちでいたのかって、この泣いて辞めたいって多分言えなかったと思うんですよね。家のことを考えたら多分言えなかったと思うんで、どんな気持ちで数日間過ごしてたのかなって、結構、辞めたいって泣きながら言われた時は、私もすごいギュッとこう、なんだろう、なんか締め付けられる感じ、胸が締め付けられる感じがすごくしました。やっぱり心が締め付けられたり、まだこの話をするとなるので、今回はこの話はここまでにして、次回はこの話の続きをしたいと思います。